こんにちは。hardwise.info に戻ってきてくれてありがとうございます。このチュートリアルでは Google アシスタント、ゲミナイ、または Bixby のために電源ボタンを使う方法をお見せします。では始めましょう。今、本当に簡単です。やるべきことは電源ボタンをしばらく押し続けるだけです。では今やってみると、ご覧の通り私の場合は Google アシスタントです。そしてサムスンの電話でアシスタントを別のものに実際に変更する方法を見たい場合は単に視聴できます。私たちの気にしません。Google アシスタントを例えばゲミニや Bixby に実際に変更する方法を見たい場合は、そのトピックに関するチュートリアルを視聴できます。このチュートリアルが役に立ったと思ったら、ぜひいいねとチャンネル登録にもお願いします。